んにちは、ハニーです。今週のオラクルをお届けします。今週のテーマは、幸せはもっとシンプルなところにある。幸せは何かを叶えた先だけにあるものではありません。空を見上げること、風を感じること、好きな人と笑い合うこと、そんな何気ない瞬間にも幸せはもうここにあります。今週は迷いをそっと解き放ち、ブルーバードのように心軽やかに羽ばたいてみましょう。あなたの心が喜ぶことにイエスと言ってみてください。詳しいメッセージはノートに綴っています。ぜひご覧ください。それではまた来週。美と癒しのライトワーカー、ハニーでした。